It's 6 p.m. Nippon Hoso. The focus, the focus, the focus. Today's straight news.さあ今日のコメンテーターをご紹介しましょう。ジャーナリストで拓殖大学教授の富坂聡さんです。富坂さん、こんばんは。よろしくお願いします。地方局向けの放送では一度コメンテーターをしていただいたんですが、この日本放送が全部放送するときは初めてだったんだね。あ、そうなんですねということでした、なので簡単に増山さんから富坂さんのプロフィールをご紹介させてもらいます。改めましてご紹介させていただきます。富坂さん、1964年愛知県のお生まれです。北京大学中文系に留学した後、週刊誌の記者などを経てフリージャーナリストに。抜群の取材力、豊富な人脈を生かした中国のインサイドレポートには定評があります。1994年、竜の伝人たちで21世紀国際ノンフィクション大賞優秀賞を受賞。現在は拓殖大学教授、文藝春秋など様々な雑誌への執筆に加えまして、テレビラジオのコメンテーターとしてもご活躍されています。富坂さん、これまずあの北朝鮮の先ほどの弾道ミサイルですが、はい、どうですか。まだ詳しい情報ないんですが、夕方に、ね、発射する、それからあの SLBM みたいなものか潜水艦発射型なのかどうか、ね、その辺まで詳しいこと分かってないんですがね。そうですね、確実に言えることはですね、5月ぐらいからどんどん発射してるんですけども、はい、まあ、トランプ大統領はですね、あの短距離のミサイルは問題にしないんだというのもはっきり言っちゃうので、ね、だからバーンやってるっていうのもありますし、まあ、あの何らかのメッセージを含んでるのもあるんですけども、最も重要なことはですね、やっぱりこういろんなことちゃんと実験してるってことなんですよね。で、まあ、特に私気になってるのは、そのロシアがね、あのもうまず間違いなく情報、あの一緒にあの技術提供して、飛ばしてるミサイルがいくつかあって、もう本当超速の進歩を遂げてるわけです。でこれは要するにですね、まあ、日本がもう今慣れてきちゃってるっていうかね、まあ、警報鳴らせてワンサカやってたところとかで全然違う受け止め方をしてますけども、まあ、ある意味ちょっとこう諦め感がまあ日本側にも出てきちゃってるっていうかね。だからそのこの問題どう処理していくのかっていうのはですね、まあ、そのもうまあアメリカがこう本当にあんまりあのまあ、興味あるのかないのかよくわからないところでやってるので ね、 そうですね、まあ、日本独自としても何かやっていかなきゃいけないっていうのはまあ前から言われてますけども、本当にそうだと思いますね。まあ、新しい情報入り次第お伝えします。で7時40分頃の富坂さんのコメンテーターコラムは、今日は中国共産党の四中総会と仮想通貨の技術でありますブロックチェーン進出、この狙いについて話していただきます。では富坂さんとともに最初に取り上げるニュースフォーカス、こちらです。 As the day ends, this program gathers the news and gives you clear focus. News focus. News focus. News focus. 河合法務大臣が辞任、妻の選挙違反疑惑。参議院議員である妻の選挙違反疑惑が週刊文春で報じられた河合克行法務大臣が辞任しました。辞任の理由については、法務警察に対する国民の信頼を守るためと強調。週刊文春の報道については、私も妻も全く預かり知らないなどと釈明し、今後調査し説明責任を果たす考えを示しました。後任には森雅子元少子化担当大臣の起用が決まっています。今日の週刊文春は、法務大臣夫婦のウグイス嬢違法買収という大きな見出しが踊っております。河合法務大臣の辞任によりまして、2週連続で閣僚が交代する事態となりました。河合法務大臣は妻の案里氏が7月の参議院選挙広島選挙区で初当選した際、運動員に法定の倍額にあたる日当3万円を支払ったという公職選挙法違反疑惑や、法務大臣自身のジャガイモなどの贈答品疑惑が報じられているんですね。でその責任を取るべきだと判断したということです。辞表提出後の河合前大臣です。今回の一件は、私も妻も全く預かり知らないところであります。疑義が生じたこと自体、法の番人として国民の信頼に耐えうるものではありません。私は政治家として責任を取るのではなく、
法務大臣として法に対する国民の信頼を損ないかねない疑義が生じたことに責任を取るものであります。で、安倍総理大臣は後任に自民党の森雅子元少子化対策担当大臣を当て、閣僚認証式は今日午前皇居で行われました。森大臣です。法務大臣をするようにというご指示がありました。国民の皆様の信頼をいただけるように謙虚に真摯に努めてまいりたいと思います。で、一方安倍総理は任命責任について次のように述べています。河井大臣を法務大臣に任命したのは私であります。こうした結果となり、その責任を痛感をしております。国民の皆様に深く心からお詫びを申し上げたいと思います。で、週刊文春によりますと、案里氏の選挙事務所が7月の参議院選挙で運動員13人に対し、日当として法定の上限である1万5000円を超える3万円を支払った疑惑があるということなんですが、この記事、担当しました週刊文春のデスク武田聡さんと今電話がつながっています。武田さん、はい、どうもこんばんは、よろしくお願いします。どうもこんばんは、よろしくお願いいたします。いや、この河井さんのこれね、案里さんの選挙事務所の問題ですけれども、これ夫婦揃って割とこの選挙事務所を仕切っていたってことなんですか？はい、そうですね、我々の主体では、夫の河井克行さんは、はい、あまり前面に出て、例えば一緒に応援演説に立つとかですね、選挙カーに乗るとか、そういうことではなくて、割と裏でですね、どこをどういうふうに回るか、あるいはこういう演説をした方がいいですとか、そういった裏にいる形で、かなり選挙戦を取り仕切っていたというふうに聞いております。それからこのウグイス嬢なんですけれども、1万5000円が上限なのにこれ3万円をもらったということ、なんか領収書2枚にしてたんですって？そうですね、はい、私ども紙面で紹介したのは、例えば8日間働いたウグイス嬢の方ですと12万円になるんですけれども、それを実際は24万円払っていたようであると。そのまま書いてしまうと、違法なことになるので、12万円というふうに2つに分けて処理をしていたというふうなことですね。これはもう公職選挙法の、運動員買収に当たる可能性があるというわけですよね。そうですね、はい。で、このもう1枚の 1万5000円の領収書の方には、これはなんか違う名目が書かれていたようですね。紙面で紹介したのは12万円分の領収書なんですが、一つは車上運動員報酬、いわゆるウグイス嬢の報酬としてと書いてあるんですけれども、もう一枚の方は人件費というふうに書いてありまして、人件費、それは選挙期間を外した形で7月1日付の領収書になっているということですね。はい。この疑惑が決定打になったと思うんですが、法務大臣今日辞任すると思いました？いやー、びっくりしましたね。まさか発売日の朝ですから、こんなに早く事態が進むとは思いませんでした。そうですよね。はい。いや、これだからご本人も何か他に握られてるものが何かあるんですかね。そうですね。私ども紙面で紹介したのは、はい。で、この問題以外にもですね、菅原前経産大臣の、メロンリストと同様にマンゴーやジャガイモを配っていた疑惑なども、これは克行さん自身の疑惑として報じております。そうですね。あとは、スピード違反などについても詳細な証言を、報じているということですね。なんかジャガイモだとかマンゴーだとかトウモロコシなどをなんか有権者に送っていたというようなことが書かれてますね。そうですね、その疑いがあるということで証言とともに、報道しております。ですから、そうすると菅原前大臣と同じ構図ということが言えるということでしょうね。そうですね、そうではないかということですね。はい。で、案里参議院議員の方は今日この週刊誌の記事の内容をよく確認し、事実関係の把握に努め説明責任を果たしたいと。で、私自身が事務所になかなか立ち寄れず、運営は信頼できるスタッフにお願いしてきたと、こういうコメントを出してるんですが、はいはい、これはどう受け止めます？そうですね、まずはご本人がこのようにおっしゃっていて、これから調査するというのでその結果を待ちたいところですが、いずれにしましても、この額面通りに受け取ると、じゃあ、信頼している人がこういうバカなことをやったから私は知らなかったんだというふうにも読めるわけですけれども、そういった
言い訳で本当に許されるのかなというのはちょっと疑問に感じたところですね。うん、でこの参議院の広島選挙区はですね、思い返したもともとは国家公安委員長などを務めた溝手健生さんが、立って、で、そこで本来は野党の候補との一騎打ちと言われていたところを、官邸サイドがこの河井さんの奥さんの案里さんを擁立させるということで、なんか県連と党本部との、対立みたいなことが選挙中も言われてましたよね。はい、おっしゃる通りですね。はい、この辺からやっぱり情報が漏れてくるってことあるんですか？それは、あり得るとは思います。私どもの取材では必ずしもそういうことではなくてですね。はい、司祭に取材を進めていったところ、あるルートから、決定的な物証ですね。はあ、紙面で示したものですけれども、領収書と、あと、いわゆる裏帳簿と私どもでは名付けましたが、1日3万円かける8日間で、この〇〇さんに24万円を払うというようなことも書いてある、資料を入手することができたと。これはおっしゃるような、なんて言うんでしょう、反対陣営からの情報でうんぬんというようなことでは、なかなかこういう物証まではたどり着かないものですから、かなり詳しくいろんなところを取材した結果、こういうものを入手することができたということですね。いや、しかし文春さんすごいですね、スクープ連発で。いや、たまたまですけれども、2週連続でね、こういう大臣の手につながるというのは正直驚いております。スタジオにはね、富坂聡さんがいまして、富坂さんはもともと文春のね、記者だったんです。はい、申し上げております。はい、久しぶり。どうも、ご無沙汰してます。どうもどうも。なんか、よそ行きな声で話さなきゃいけないのも変な感じなんですけど。そうですね。ねえ、スマッシュヒットで。はい、でもこれ、はい、もう少し粘るっていう、見通しだったんじゃないかなと僕思ったんですけど。はい、おっしゃる通りですね。私もそう思ってましたね。まさかこんな木曜日の朝にというのは驚きでした。しかも2週連続で結構あっさりと。そうですね。ねえ。はい、多分なんか、僕はもうまだいろいろ用意してたんじゃないかなと思うんですけどね。そうですね。いろいろと他にも情報はあるといえばありますんで、また、どういうふうに出せるのか出せないのかも含めて今一生懸命やっているところではありますね。いやいやいや、はい、ますます今後の文春が楽しみになっちゃうじゃないですか。そうですね。いやいや、どうもお忙しいところありがとうございました。とんでもありません。はい、はい、ありがとうございます、はい、失礼いたします。はい、どうも失礼いたします。はい、週刊文春の武田聡デスクに聞きました。いや、すごいですね。そうですね。やっぱ、相変わらず、バンバン飛ばして、彼は優秀な人で有名な、デスクであるんですけどね。あ、そうですか。ね、で、一方の野党の方は、この菅原前経済産業大臣に続いて、この公職選挙法違反疑惑による閣僚辞任ということで、本来なら総辞職に値するだろうということで、衆参両院で予算委員会の集中審議の開催を求めているということなんですが、ちょっと国会も今ね、停滞し、止まってしまっているという状況なんですよね。でも内閣支持率にあんまり影響がないと、ちょっとね、だからこれ以上広がりっていうのがあんまりなくてね、で、実はもう小泉さん以降やっぱりなんかしつけあたり強いんですよね。そうですね。安倍さんも強いですよね。安倍政権というのが強いですよね。第一次政権の時はね、ちょっとスキャンダル相次いで、それで割と早く退陣しちゃいましたけどもね、今回はそんなこともなくということなんでしょうかね。この時間は河井法務大臣が辞任、妻の選挙違反疑惑というニュースについてフォーカスしました。 JOLF Thank you for working hard today FM 93 AM 1242 Koji Morita and Sayaka Masuyama The Focus。時刻は6時30分です。日本放送ザ・フォーカス、先ほどの、ね、河井法務大臣の辞任についてはメールいただいてます。西東京市の65歳の男性、ラジオネームガーリックさん。いつも閣僚が変わると週刊誌がスキャンダルをすっぱ抜いて辞任というケースが多いように思います。違反はダメなことですが、大臣がコロコロ変わることも問題なんではないでしょうか。任命責任なのか、すぐに辞任する体質なのか、そもそも重要な点はどこなのかといつも思いますということですね。確かに
かにね、コロコロ大臣が変わるのもいかがなものかという気もいたします。引き続きあなたからのご意見ご感想をお待ちしています。メールはアルファベット小文字でフォーカスアットマーク 1242.com、 ツイッターはハッシュタグカタカナでザフォーカスをつけてつぶやいてください。JOLM Thank you for working hard today. FM 93 AM 1242 Koji Morita and Sayaka Masuyama The Focus。 時刻は6時55分です。 FM 93 AM 1242日本放送ザ・フォーカス、今日のコメンテーターはジャーナリストの富坂聡さんです。先ほどね、今日共演の儀に出席された草野光代さんから、皇居からいただいてきた引き出物って、なんていうんだろうね、引き出物じゃないよね、いただいてきたものの中からお裾分けじゃなくて、これお福分けっていうんだってね、お福分けとしてですね、大きなかまぼこと、それからあとどら焼きいただきました。ちょっとみんなで細かく分けて食べましょう。そう、かまぼこはさ、なんかしっかりとした噛み応えとさ、味がなんか濃くて美味しかったね。美味しかったよね、富坂さんね。甘いし、やっぱりこう出汁の味もして、ちょっと違うなというようなありましたね。あとどら焼きは菊の御紋がちゃんとね、入ってんのね。で、あんこたっぷりでさ、美味しかった。端っこの方まであんこ詰まってましたよ。で、それをね、我々3人でちょっとずついただいて、服を分けていただき、そして残りは今スタッフの方にね、行って、みんな服を分けてもらってますから、分けてもらってますけど、よかったよかった。いや、なかなかこういうのをね、口にすることはありませんからね。非常に貴重な経験をさせてもらいました。草野さん、どうもありがとうございました。この場を借りて御礼申し上げます。それからメール1通、埼玉県のラジオネーム犬野さん、日韓首脳会談先送りされることになりましたね。このタイミングで首脳会談が行われていた場合、日韓関係が前進することはあったんでしょうかといただいてます。富坂さん、どうですか。いや、日本の立場は一貫してるんで難しいんじゃないかなというふうに思いますよね。もうお互いなんかも言ってることを噛み合わないですもんね。常に平行線、平行線。ムンジェインさんが変わらない限りなんかね、首脳会談やってもどうなんだというようなことを言う人もいますが、そうですね。だからこれ実は、一度また新しいその何かを超えていくための一つの試練だと考えて、飽きるまでやるしかないでしょうね。引き続きあなたからのご意見ご感想をお待ちしています。首里城の火災につきましては、この後地元ラジオ沖縄を結んで最新情報をお伝えします。それから北朝鮮のミサイルについては、富坂さん、メールいただいてるんですが、兵庫県南淡路市の玉ねぎ小僧さん、北朝鮮ってそんなに裕福な国じゃないですけど、ミサイルを作る財源はどこで調達してるんですかね。暗号資産、仮想通貨のようなものをゴニョゴニョしてという話はニュースになってましたが、他にもあるんでしょうか。お金が底をつけばミサイルだけじゃなく拉致事件に関しても何がしか明るい話が出てくるんじゃないかなというのをいただいているんですが、このミサイルの、お金確かに気になりますね。実は要するに兵器いろいろ売ったりとかね、あとは要するにその兵器を売ったアドバイザーもやったりとかですね、あとは例えば資源も裏で出してますんで、いろんな儲け方もありますし、あと、ロシアなんかには出稼ぎ労働者出してますよね。だからいろいろありますよ。で、実際ロシアなんか、中国もそうですけども、2017年の末ぐらいからもうほぼなんていうか、お金儲けに関してはもうほぼ解禁しているような状況ですよね。だからその制裁がかかってないです、ほとんどね。本当に制裁の意味ないですね。そうです。だからもう実はもうこの問題に関しては中ロはもう完全に組んじゃって別の道にもう進み始めちゃってるんで、だからちょっと北朝鮮も強気でね、私がさっき言ったミサイルのうちの2つはね、イスカンデルって言って、これロシアのあれですから、もうあれはもう迎撃ほとんど難しいやつですよ。そんなに高度な技術なんですか。ですから、だからもう本当にものすごい
ものすごい勢いで、うん、あの技術が高まってるんですよ。もうだから、潜水艦から撃つものを、ね、今回やったのかもしれないし、うん、そうだったら全然不思議じゃないと、まあ、財源があるということですね。びっくりしちゃいました、うん、引き続きあなたからのご意見ご感想をお待ちしています。メールはアルファベット小文字で focus@1242.com focus@1242.com ファックスは 0570-02-1242 0570-02-1242 番。ツイッターでもお待ちしています。ハッシュタグカタカナでザ・フォーカスをつけてつぶやいてください。お待ちしています。 Thank you for working hard today. 日本放送 Net brings you the focus. Koji Morita and Sayaka Masayama. The Focus.時刻は7時40分です。日本放送キーステーションに生放送。一日のニュースにググッとフォーカスしていくザ・フォーカス。この時間はコメンテーターコラムです。今日のコメンテーター、ジャーナリストで拓殖大学教授の富坂聡さんのコラムはこちら。中国共産党の四中総会とブロックチェーン進出の狙い。ブロックチェーンというのは、まあ、仮想通貨暗号資産の技術とされておりますが、まず中国共産党の四中総会の方から伺いますが、四中総会、第19期中央委員会第4回総会、まあ、これを略して四中総会と言いますが、中央委員会総会というのは党の主な政策とか人事を決める重要会議ということで、28日に北京で開幕をしております。この会議の意味合い、どういうところを富坂さんは注目しているんでしょうか。はい。まあ、これしばらく開かれなかったっていうことで、うん、まあ、積み残されてるこう懸案をバッと一気にやるっていうことと、もう一つ人事やるんじゃないかっていうことを言われたんですよね、はい、去年2月に開かれて以来ということで1年8ヶ月ぶり、うん、でおよそ200人の中央委員とおよそ170人の中央委員の候補が参加しているとされてますね。そうですね、うん、で実際ですね、党はですね、5年に1回の党大会っていうのをやるんですけども、はい、その期間5年間何もやらないってわけにいかないんで、重要会議っていろいろあるんですけども、うん、その中でその中央委員会っていうのを選ぶ、うん、でそれがだいたい5年間の間に6回から7回開かれるという途中で、そういうふうにだ、はいたい毎年1回ぐらいこうやっていくって感じでですね、うん、で1回目にだいたい人事ガーッと刷新する一中総会っていうのをやるんですよ。うん、で、そういう感じでやっていく。で、これが1年8ヶ月開かれないっていうことになると、はい、いろいろこう懸案が詰まってくるってことになるわけですね。だから注目されてるんですけども、最初にちょっと人事のやつをね、やるんじゃないかって言われて、どうも、ちょっと今のところ、そういう結果は出てないんですけども。まだ出てないですね。ですよね。だから、そういうことじゃないかというふうに前提で喋るならですね、ただですね、要するに習近平やっぱり自分の後継者を置くんじゃないかという動きがずっとあるんですよ。で今回言われていたのは胡春華さんという副首相と陳敏爾さん、はい、これは重慶市の党委員会書記、この二人が政治局の常務委員に昇格するんではないかと報道されてましたね。そうですね。これ七校ってね、皇室の皇ですけども、うん、7人の皇って今呼ばれてるんですけど、これが9皇になるということですよ。これが常務委員ですか。そうですね。政治局常務委員が今7人だったのが、最高指導部、うん、これを2人増やして9人にするんではないかということですね、はい、でこれそもそもがですね、この2人っていうのは、前回の党大会で選ばれてるべき人たちだったんですよ。それを選ばなかったんで、習近平がずっとやるんじゃないかっていうふうに言われたんですけども、はい、結局のところ、ここら辺までの動きを見ていると、陳敏爾という人間をすごくフィーチャーするんですよね。だからもう、彼にスポットリートがあるように、いろんな動きをするんですよ。そうですか。私も何度か原稿書いたんですけど、例えば春なんかに、重慶市にね、胡春華を連れて行くんですよ、習近平。そうすると、ずっとその3人で
あのカメラに映るんですけど、ずっと習近平、チンビンジン、胡春華って映るように演出されるんです。そうするとこの2人がポスト習近平の最有力候補ってことなんですか。ですよね。で、うん、そのまあ、ただの第3の候補も第4の候補も実はいるんですけども、うん、あのただこの2人の関係というのをですね、あのチンビンジ胡春華というのを印象付けようとしている感じを受けたんですよね。でこれがはっきりすると多分その後継者選びの具体的なあれに入っていくんじゃないか、手続きに入っていくんじゃないかなと見られてた。だから、まあ、これ相場そういうことになるだろうなというふうな風に見ていいんじゃないかなというふうに思いますね。まあ、これがその四中総会で話し合われている可能性が高いということですね。そうですね、水面下の戦いってことですね、うん、あとは四中総会のポイントはどういうところなんですか。はい、この要するにブロックチェーンっていうのをね、今回入れてきたんですけども、はいはい、うん、つまり、この前にですね、政治局のメンバーで、はい、勉強会やってるんですよ。へえ。このブロックチェーン、まあ、要は仮想通貨とか暗号資産と言われてるようなもの、でこれで要するにその、はい、理系のメディアはですね、みんなその中国が一斉にも本気でやってくるというふうに報じて、うん、で実はビットコインなんかバカーンと値段が上がったりしたんですよね。で、これどういうことかというと、そもそも中国人この、仮想通貨が好きだということですね。あ、そうですか。なぜかキャッシュレスは前からね、中国は進んでますよね。はい、ただ、要するに海外に持ち出したり、うん、するときにすごい楽なんですよね。あ、銀行を通さなくても。銀行を通さなくて済むからと。だから、うん、そもそもが、要するに、親和性があったところに、はい、もう一つね、多分、こう、なんていうのかな、これからちょっとその世界でこう動いていく通貨の流れが大きく変わるというふうに多分中国は見始めたんだろうということが考えられます。なるほど。っていうのは例えばいくつかの国はもう始めてるんですけども、うん、アメリカを通さないで決済する場合ですよね。ドルを返さないで決済するということがこれから起きてくるんじゃないかなということです。うん、なるほど。これが一つですよね。はい、例えば、まあ、アメリカと相性の悪い国も世界にたくさんあるので、その国がどういうふうにやるか、例えばイランなんかがね、うん、とか、まあ、南米でもいくつかありますけどもね、うん、そういうその国同士がやるときに、いちいちドルでやってると、こうなんか、まあ、銀行が、要するに制裁の対象になったりすると難しいですよね。はい、その場合はもう仮想通貨でやっちゃおうという動きですよ。フェイスブックのね、リブラという仮想通貨暗号資産についてはなんか来年の前半を目指すといた、いた発行計画をなんか遅らせるなど、金融システムの安定とかテロ対策などの懸念でということで、アメリカがちょっと躊躇しているときに、まあ、中国が出てくるんではないかというのは前からも言われてましたが、まあ、じゃあそれを真剣にこの四中総会なんかでも話している可能性が高いと。ありますね。で、デジタル人民元なんていう言葉を聞きますよね。そうですね。これ実はこのそれを主導して多分やるのが人民銀行がやるわけですよね。中国の中央銀行にあたる中国人民銀行がそれを真剣に取り組むと。やってる可能性があるんですね。だからそういうことで言うとかなり真剣にやってるっていうのはあるし、うん、今森さんがおっしゃったようにそのリブラっていうのは、はい、例えばですね、電子の方から入ってくると、うん、もうそもそもが電子の世界の中で、コミュニケーションを取ってる人たちが電子の中でお金のやり取りし始めるとこれが新しい通貨になっちゃう可能性、これがそのフェイスブックの出した可能性で、実はアメリカものすごい慌てたんです。慌てて潰しにかかったわけです、うん、っていうのは使ってる人数考えると、うん、実はドルじゃなくていいんじゃないのっていう話になる可能性があるんです。フェイスブックの通貨でいいじゃないかってなりそうだったので、ドルを守るためにというところだったんですね。だから、まあ、実際のところに具体的な手続きを見たらそんな簡単な話は実はないんだけど、可能性を示しちゃったわけですよね。うん、だから実は中国もそっちの新しい対応もあるし、もう一つさっき説明したいわゆるドルを通さないでやるその、外貨の受け渡しというのの可能性を見てるっていうことがあって、だからこれは実はもう全く新しい世界を生み出していく。
そうするともう為替相場とか関係なく、ね、その変動もなくということになっちゃったりするわけですね。だから片っぽのでも出てきちゃう、うん、ということですよね。いやだからそういうことを中国はもう真剣に考え始めていると。そういうことですね。しかも中央銀行がね、そうですね、を入れて一緒にもう中央のトップが、うん、もう60半ばの人たちが集まってブロックチェーンの勉強会をやるというのを真面目にやってるっていうのも、ね、まあでも一党独裁だからね、やろうとばすぐできちゃうんですよね。このスピード感っていうのは怖いんですよ。そうなんですよね、うん、いやだからそうなると世界が変わるということで、この4中総会、まあ、人事とこの仮想通貨の技術、ここを話し合ってるということで、今後どういう結果が出てくるのかね、この辺が注目ということですね。コメンテーターコラム、今日は富坂聡さんに中国共産党の人事とブロックチェーン進出の狙いというテーマでお話ししていただきました。日本放送ネット brings you the focus. This program, today's commentator will delve deeply into the day's news.The Focus. The Focus. 時刻は間もなく7時50分です。ジャーナリストの富坂聡さんをコメンテーターにお迎えして生放送でお送りしているザ・フォーカス。続いてのニュースフォーカスはこちら。News Focus. 東京オリンピック男女マラソン同じ日に開催する案が浮上。東京オリンピックのマラソンと競歩の開催地を札幌に変更する IOC 国際オリンピック委員会の計画に関する続報です。男女のマラソンを同じ日に開催する案を国際陸上競技連盟が検討していることが分かりました。日本陸上競技連盟によりますと、昨日の夜、競歩を含めた合わせて5つの種目を3日間で実施する2つの案について連絡があったということです。連日大きく報道されている東京オリンピックのマラソン競歩の札幌変更計画ですが、今回国際陸連、国際陸上競技連盟が日本陸連に連絡してきたのは、競歩を含めた合わせて5種目を3日間で実施する2つの案で、一つの案は8月7日に男女20キロ競歩、8日に男子50キロ競歩、で、マラソンを9日に行うという案。もう一つは5種目を7月27日から29日、あるいは28日から30日に実施するというもので、詳細な日程は示されていないということです。で、陸上の他の種目は新国立競技場で7月31日に始まる予定ですので、二つ目の案だと、まあ、東京と札幌に分かれて同時に競技が行われる事態を避けられるということなんですが、国際陸連はどちらの案を望むか、31日中、今日中に回答するよう求めているということなんですが、日本陸連は中身を咀嚼する時間が必要だと、運営上の課題もあると述べているということで、ちょっといろんなことが出てきちゃってもうぐちゃぐちゃになってきましたね。いやそうですよね。だから単純にこれ競技をどうするかっていうことだけじゃなくて、やっぱりこの運営するのにいろいろ使う機材とかなんとかとか、あとはそのコースの設定とかとかチケットですよね。もうあまりにも多岐に及んでるんで大変だなというもで、まあもちろん湿度は多分だいぶ下がるんでしょうけども、こう気温そのものは結構北海道も高かったりするのもありますよね。その札幌も結構高かったりしますね。だからうーんって思うところがたくさんあってね、うん、一方で例えばまあこの一つの年だけでオリンピックやっていくのは限界があると言われてるけど、そうかなと思うのと、うん、実際多分その冬の北京のオリンピックですよね、あれはね、もう実質的にはまあ河北省オリンピックじゃないのっていう感じがしますね、施設の場所とか見るとね。北京じゃできないですか。そうですね。だからいや雪降らないですからね。そうですよね。だからそういうことを考えていくと、うん、投資に限定していくやっぱりちょっともう無理があるかなと思うんですけど東京と言いつつね、確かにいろんなところでやるっていうのはありますよね。ただいきなりこうやって言われちゃっていつまでに期限ですよなんて言われてると、いやもう本当になんか無理やり物を食わされてるような感じがしますから、東京が反発するのも当然だなと思いますし ね、 で今日も東京都と IOC それから大会組織委員会などによる実務者協議が2時間行われたということで、まあ、おそらく IOC 側にそうした、ね、説明などについて突っ込んだ議論したようですが、明日
最終日なんですが、交通調整委員長、それから小池都知事、組織委員会の森喜朗会長、橋本聖子オリンピック担当大臣の4者によるトップ会談が予定されておりまして、まあ、ここでこの札幌のね、案、まあ、IOC は決定としているんですが、まあ、その議論を深めていくということになりそうですね。まあ、入り口でね、もう決まったことだっていうふうに言ってきたんでね、やっぱりそのすごい反発することになったんですけど、まあ、ここは、もしそういうことをこう変えなきゃいけないんだったら、まあ、ある意味その、日本側にそれをどういうふうにこう、ね、有利に運べるのかっていうふうに知恵を出していくのも、一つの案かもしれないですね。そうですね。まあ、陸上の日本陸連の現場からは、もうこれまでだいぶ準備してたんだから、東京開催を希望したいというね、声が出ているようですが、まあ、どうなるんでしょうかね。この時間は東京オリンピック男女マラソン同じ日に開催する案が浮上というニュースについてフォーカスしました。日本放送ネットワーク brings you the focus.This program, today's commentator will delve deeply into the day's news. The Focus. 日本放送 Network brings you The Focus. This program, today's commentator will delve deeply into the day's news. The Focus. The Focus.ジャーナリストの富坂聡さんをコメンテーターにお迎えして生放送でお送りしているザ・フォーカス、時刻は間もなく7時57分になるところです。先ほどのブロックチェーンについてメールいただいています。58歳胃カメラの男さん、横浜市の男性。富坂さん、中国のブロックチェーンの話初めて聞きました。人口数による圧倒と情報の操作、眉唾物ですね。まあ、いくら本気でそんなものを勧めても私なら絶対に買いません。でもアフリカ諸国とか新興国などにいい顔するんですかねって言ってますね。そうなんですよね。まあ、要するに中国に対する不信感というのが結構ね、先進国を中心にありますけどね。結局なんていうか、G7 がそのこの世界の経済を動かしていくことに限界を感じて G20 に、まあ、いわゆるその、はい、リーマンショック後になっていったみたいに、これからはですね、実は軸が下に降りていくんですよ。あ、もっと裾野が広がってくるんですか。そういうことですね。だからいわゆるその新興国から、発展途上国の方にこう中心が降りていく可能性がありますんで、ね、まさにアフリカの諸国であるとか、あとアジアの中央アジアだとか、そうです、はい、そういうところが要するに どれを支持するかということによって世界が動いていく可能性がありますんでね。だから、まあ、いわゆるその我々の暮らしているその先進国的な考え方っていうのが、実はちょっと通用しなくなっていく可能性があるということをちょっと頭に入れておいた方がいいかもしれないですね。まあ、だから中国はその辺も睨んでということなんですね。引き続きあなたからのご意見ご感想をお待ちしています。メールで送ってくださる方はアルファベット小文字で focus@1242.com、ファックスは 0570-02-1242 番、ツイッターはハッシュタグカタカナでザ・フォーカスをつけてつぶやいてください。お待ちしています。さあ、一部の放送局をお聞きの皆さんとはこの時間でお別れになります。It's 8 p.m.日本放送ネットワーク brings you the focus. The focus. 2019年10月31日木曜日、時刻は午後8時になりました。改めましてこんばんは、日本放送報道部解説委員の森田浩司です。こんばんは、日本放送の増山さやかです。今日のコメンテーターはジャーナリストで拓殖大学教授の富坂聡さんです。今日午後、北朝鮮から弾道ミサイルとみられるものが発射されたと防衛省が発表しました。で、河野防衛大臣は発射された短距離弾道ミサイルは2発で、飛行距離はおよそ350キロから400キロ、高さはおよそ100キロと見ていると明らかにしています。また安倍総理大臣は先ほど記者団に対して次のように述べております。先ほど北朝鮮が短距離弾道ミサイルと判断されるものを発射いたしました。我が国と地域の平和と安全を脅かすものであり、強く非難いたします。
政府としては我が国の排他的経済水域の外に落下したことを確認していますが、今年に入って20発を超える頻繁な発射が繰り返され、その目的がミサイル技術の向上にあることは明らかであります。これまで以上に安全保障上の警戒監視を強める必要があります。そうした観点から先ほど国家安全保障会議を開催いたしました。緊急に開催したところでありますが、米国、韓国をはじめとして関係国と緊密に連携しながら国民の生命そして平和な暮らしを断固として守り抜いていく決意であります。このように安倍総理は強く非難すると述べるとともに、これまで以上に安全保障上の警戒監視を強める必要があると述べています。で、NSC 国家安全保障会議の4大臣会合を開きました。富坂さん、これミサイル2発で飛行距離350キロから400キロ、高さ高度が100キロぐらいというミサイル、この辺狙いどういうふうにご覧になりますか？そのいろんなそのミサイルの形をそのもうまとめて実験してきてる感じがありますよね。だからそのこういろんなものにもう SLBM もそうですし、はい、まあ、あの先ほどもちょっと触れたあのイスカンデルっていうね、はい、これ軌道を変えるね、あの軌道を変えるあの弾道ミサイルなんで、要するにその撃ち落とせない、撃ち落とせにくい、まあ、非常に難しいあれで、しかもそのマハ6だったかな、はい、すごいミサイルとか、そんなのもあるして、だからまあ2006年ぐらいから要するにその撃ってた時に、まあ日本で評価してたのとはもう段違いのものになってきてるということですね。だからそれをこう今のところなんていうか、まあその米朝会談が止まってる間だと、もうそれはもうずっとやられちゃうということになるとね、本当に技術的にはこうかなりの脅威になってくるということがありますので、アメリカも何も言わないし、国連もなんか何の動きもないですね。そうなんですよ。制裁決議違反じゃないんですかね。いやいや、もちろんそのだからこれはあの日本との立場はこれそうですけど、要するにあの日米の首脳でこう意見が食い違っちゃってるわけですよね。短距離は問題ないっていうふうに言われちゃったから、だからまあそこのところ、まあ、あの歯がゆいもの部分がまあもちろんありますよね。さっき総理の話聞いて改めてびっくりした。20発も撃ってるんですね。いや、そうですね。5月ぐらいからね、急速にあれしていってね。こんなことでいいのかと思いますがね。いや、困ったもんですね。さて、日本放送キーステーションに全国の皆さんにお届けしているザ・フォーカス。今日最後のニュースフォーカスはこちらです。ニュースフォーカス。イギリス総選挙12月実施へ。EU 離脱は仕切り直し。イギリス議会下院は総選挙を前倒しで行うための法案を可決し、12月12日に総選挙が行われる見通しとなりました。離脱をめぐって社会の分断が深まる中、国の行く末を大きく左右する EU ヨーロッパ連合からの離脱の是非について、国民が改めて選択する機会となります。EU ヨーロッパ連合からの離脱問題で揺れるイギリスでは、下院の総選挙を12月12日に前倒しする法案が下院で可決され、この後上院の承認、それからエリザベス女王の裁可を経て今週中にも成立する見通しです。で、前倒し総選挙の実施が、まあ、これで確定する見通しなんですが、機能不全に陥った議会を一新することで仕切り直しを図った形のジョンソン首相、30日の下院の討論では、今回の選挙は新しい選択になると強調しまして、最大野党労働党の下で政治的災難に陥るのか、与党保守党の下で EU 離脱を果たし明るい未来へ向かうのかのどちらかだと、こう訴えたということです。で、 EU はまあ最長で来年1月末までの3ヶ月間離脱を延期することを決定しておりまして、この総選挙で保守党が勝利すれば、ジョンソン首相の離脱合意案が下院で可決されて、来年1月末までに EU を離脱する公算が大きくなる。で、一方、野党の労働党などが勝利すると EU との再交渉、それから離脱の是非を問う国民投票をもう一回実施する、こういったことが現実味を帯びてきます。で、与野党が拮抗するような選挙結果だと、また膠着状態が続くと
ということですよね、富坂さんね。そうですね、まあ、3回目の法案で通るということですよね。で前回までは3分2の賛成がないと、まあ、選挙を打てないということですけど、はい、今回は半分で、うん、それが、まあ、もういわゆるその少数政党が、ね、別の意味で協力するということで、はい、今回、まあ、最終的には労働党も要するに賛成したということで、うん、まあ、本当にねじれてるなというふうにいろいろ思うんですけども、ね、まあ、保守党は、ね、ジョンソン首相というのは個人的には人気があるけども、うん、支持率も高いですね、保守党はね、はい、ただ要するにこう本当にこのなんか一つワンテーマでね、ワンイシューでこのその、まあ、EU からの離脱をものすごいその焦点にした選挙をやると、そのいわゆる支持率の通りにね、うん、投票が結果が出るかっていうのは非常に疑問だというも言われてますから、うん、まあ、イギリスの小選挙区制の、ね、うん、選挙でして、あと野党の 労働党の方もが離脱派と残留派が、まあ、両方いるというのよくわからないんですが、あとね、これ12月のなんか総選挙っておよそ100年ぶりなんですって。あ、そうですか。で12月のイギリスって寒いじゃないですか、うん、そうするとね、高齢者が投票に行かないんじゃないかと。で、投票率が下がると、まあ、高齢者が多い支持層にね、高齢者が多い保守党は打撃になるんじゃないかとかね、そんなことも言われてまして、ね、この時期に選挙を打つのが、果たしてどういう結果になるのかってことですよね。非常になんかこう、なんか、激しい触れがありそうな感じがありますよね。あと、まあ、経済もだいぶ疲弊していて、企業の投資が控えられてますんで、今年の4月から6月期の GDP、国内総生産の成長率は、前期比マイナス 0.2% と。いうことで、経済の柱の自動車産業でも暗い話題が多くて、ホンダが、南部の工場での完成車を、もう来年中に、完成車の生産を来年中に終了するとか、日産もイギリス工場の売却を検討しているというようなことが伝わってますんで、経済的な影響も出てきてますね。もう多国籍企業は本当模様眺めっていうか、うん、で、まさにポンドも乱高下してますよね。そうですね。ちょっとしたこうなんかが起きると上がったり下がったりしてるということで、うん、で、まあ、2016年ぐらいからこの問題あって、はい、で17年ぐらいからもうにわかに中国との関係深めましたよね。そうですよね。イギリスと中国の関係すごく深くなりましたよね、はい、だから今どんな状況ですか。まあ、例えばファーウェイの問題なんかもね、はい、アメリカが必死になってそのダメだダメだって言ってたんですけども、まあ、本当に 5G のあるのはもう EE っていうね、イギリスの最大 の電話会社採用決めちゃってるわけですよね。あ、もう基地はどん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 広がって、もうファーウェイが入り込んでますか。そうそうそう。だからそれっていうのも結構なんていうのかな、その早いタイミングでね、出しましたしね。で、まあ、別 の EU の動きも、まあ、同じような動きは実はしたんですけど、イギリスは早かったですよね。だから原発を作ったりとか、はい、そういうことでもすごい深いつながりをこう深めていったっていうのがありましてね。で、結局どっかでその帳尻合わせなきゃいけない。で、経済的な側面から見るとこれ500いくつとかあるなんかをね、もう一回結び直さなきゃいけないと。実際そのことやったらそこまではいかないんでしょうけども、まあ、極端なこと言うとそんなことをやり直さなきゃいけないようなねことをやる意味っていうのはあんまりないんですけど、それぞれ の貿易協定みたいなのですか、はい、私友人でね、向こうに行ってた人に聞いたら、ただ、まあ、それはね、要するにあなたの国がね、例えば近くの3カ国ぐらいと組んでいて、政治的に向こうのそのグリップになるっていうのを許せますかっていうようなことをね、言われた時にはそりゃそうだよなというね、そういう気持ちもわからんでもないと。ただし、それをやると非常に損だということで、この問題っていうのもなかなかね、こういうのが利口だからこうやってやるよって簡単な多分話ではないわけですよね。だから損しても一回やってみたいっていうのがまああってね、もともとその独立志向がすごく強いし、ヨーロッパじゃないって考え方もあるじゃないですかね。だからまあ、そこのところで、まあ、例えば今回本当にもう一回国民投票をやるような選挙をね、やって
ったところでどういうふうに出るのかわからないんで、だから要するにもう多国籍企業も身動きが取れない、早くなんとかしてくれよというのが多分、ね、で中国なんかはもう早く EU から離脱しちゃって一緒にやりましょうよという感じなんですかね。だからもうそこのところっていうのはあのもう個別に対策打てるんでね、だからまあそういう意味ではその両方があの、まあ、今と今中国はねあの経済国内ちょっとあの陰ってきてるけど、やっぱり世界の中で見たらすごい大きな、あの発展エンジンなんでね、だからそういう意味で言うと両方があの両方とうまくできる環境にありますからね。この時間はイギリス総選挙12月実施へ、 EU 離脱は仕切り直しというニュースについてフォーカスしました。日本放送ネットワーク brings you the focus. In this program, today's commentator will delve deeply into the day's news. The focus.メールもいただいてますね、はい、練馬区の64歳ダーサンさん、今日のコメンテーター富坂聡さんの出演を待っていた一人として嬉しい限りです。富坂さんに質問です。今の中国の繁栄が将来日本を占領したり、もしくは日本が自治区になるのではないかと心配してます。いかがでしょうか。いやいや、心配しないでください。大丈夫だと思いますっていうのはですね、実はあの領土拡張ということは、利益につながらないということは、もう多分こう世界の暗黙知です。そうか。だからそれは大丈夫なんですけど、ただ要するにですね、やっぱり経済体としてあまりにも大きくなっていくられると、その我々の立ち位置ってどこにすべきかということはね、かなりその影響を受けますんで、そしてですね、あと私はですね、いわゆる中国モデルっていうのが受け入れがたいという気持ちはもちろんあるんですけども、それがいわゆるその第三世界なんかが先にこうそこにその広がっていくと、それがね最終的に世界を取り囲んでいっちゃう可能性が出てきてるんですよ。だからその例えば領土的に侵略されるとかそういうことはないんですけども、まあね、彼らの持ってるその中国モデルというのが ねこれは広がってしまうかなり我々にとっては受け入れがたいモデルっていうのね、そういうことは一つ心配だということですね。いや、今日のコメンテーターはジャーナリストで拓殖大学教授の富坂聡さんでした。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。ぜひいらしてください。ありがとうございます。コマーシャルを挟んでエンディングです。日本放送ネットワーク brings you the focus。 時刻は8時17分です。日本放送キーステーションに全国にお届けしてきましたザ・フォーカス、そろそろお別れのお時間です。いや、松山さん、明日からもね11月1日ですよ。11月ね、11月1日って何の日なんでしたっけ。犬の日。まあまあまあね、犬の日なんですね、それからもうね明日は来年のお年玉付き年賀はがきの発売が始まりますよ。面白い季節ですね。年賀はがき年々あれだね、書くの減ってない。枚数減ってますね。枚数減ってますね。もうなんか LINE とかで済ましちゃったりね、SNS 時代ですからね、そういう傾向にもなってますね。それから金沢の兼六園では雪吊りが始まるということで、もうそういう季節に明日からなっていくということでございます。ザ・フォーカス、来週月曜日のコメンテーターは産経新聞論説委員の山本秀也さんです。この時間お相手は日本放送報道部の森田浩二と日本放送増山さやかでした。